糖質制限のお好み焼きです。小麦粉、片栗粉等は一切使わず、おからパウダーとサイリウムと卵や卵で、お好み焼きを作ってます。普通の小麦粉のやつとは違って多分美味しくないです。私は我慢できますが、普通食で慣れてる方にはあんまり向きません。ちなみにソースは全然普通のソースなので、完全な糖質制限ではございません。さあ、小麦粉のお好み焼きに慣れてる方のおからパウダーの小麦粉じゃない、おからパウダーのお好み焼きです。いかがですか、まあ、ドロッとした感じ。ドロッと、まあちょっとサイリウムが足りなかったかな。ちなみにこれは だからですね、言っときましたけど、お好み焼きとして食べちゃいけないっていうか、その小麦粉のお好み焼きに慣れてる人にはやっぱりまずいなと感じることが多い。だからあなたはコーンフレークを食べなさいと私は言ったんです。私これは自分のための制限食を作ったつもりなんだ。だからそれをとやかく、クソほらほらダメになった、調子乗るから。